はい、また黒い煙が上がって放出流が出ました。全身行き足です。今網を防犯上に下ろしました。またエンジンの回転が上がりました。本線の方に選手を向けてきます。挑発的です。本線に選手を向け挑発的な動きを見せています。今ザコを捨てました。はい、本線に当てました。はい、今の位置確認、今の位置確認。本線に衝突しました。今の位置確認。連絡する第40元中国漁船が本線船尾に衝突した、相手船がぶつけてきた。外船は本線左舷船尾に衝突し、そのまま逃走している。ただいまの時刻、秘湯丸秘湯6。外船は停船せず逃走している。はい、